片頭痛で悩んでいる、片頭痛のお悩みです。症状としましては脳外科で片頭痛と診断されました。毎日じゃないですけれども時々激しく痛みます。でバファリンのような薬を多用すると頭痛薬を多用すると効果がなくなるので、できるだけ飲まないようにしてますと。けれども最近は吐き気もあって辛いという状況ですね。はい、実は私はずっと16年間セラピストとして整体師として、セラピーをしていました。体に対してのアドバイス、心に対してのアドバイス、そういった患者さんの中に、片頭痛で来られた方もあります。16年間で延べ6万人以上の人たちというものを見させていただいたんですけれども、そういった中でですね、やはり片頭痛の方々、最初はやはり整体師ですから体の緊張をほぐしたりとか、当然いろいろと頭に対しての障害なので首とか肩の筋肉もしくは頭自体が凝っているということがあれば血流が滞って頭痛というようなことを起こすのかなということで、そこを緩めていくのがいいですよというお話をして、実際そういう施術をして効果があったこともあります、そういったケースも非常に多かったです。ただ今は少しその整体師から離れてお坊さんという立場でですね、そしてまた人間の体、自分自身の体も含めてお坊さんという全然違った立場で生活で改めてこの片頭痛に対して一つのアドバイスをさせていただくのであれば、人間の持っている病気、片頭痛に限らないんですけど、人間の持っている病気というのは大自然のサイクルから離れることによってどんどん助長されるということなんです。なので自然性から離れた生活をすればするほど、体の調子が悪くなっていく。そしてそれが病院に行ってもこれが原因ですよとはっきりした原因が捕まえられない慢性的な病気として、体に現れてくるということがあるということですね。自然から離れるってどういうことか。例えば朝起きて夜寝るということも、大自然は日の光が昇ったら起きます。そして夜も日の光が沈んだら寝ますというのが自然のサイクルですよね。で私たち人間の体もそういったサイクルを体に持っていながら、夜は電気があるために遅くまで起きてしまう、仕事や家事や育児があるために夜更かしをしてしまう、で朝も時々ダラダラ寝てしまうということがあったりします。これ自然から離れてるってことですよね。ですからまずはね、自然頭痛で悩んでいらっしゃるっていうことであるんですけれども、病院に行って薬を飲むということをやられていると思うんですが、できれば薬を使わないでということで、ちょっと処方箋としてですね、いくつか挙げますけれども、まず処方箋の一つ目は寝る時間を早くしてみてくださいということです。今何時に寝て何時に起きていらっしゃるか分かりませんが、3日間10時、遅くとも10時には寝るということを、やってみていただきたいんです。寝るっていうことはやっぱり体の回復をもたらしますので、筋肉も緩めます。片頭痛っていうものも収めていくっていう力を持ってますから、3日間もし10時以降にいつも寝てらっしゃるようであれば10時に、いろんなことありますけど3日間だけでいいのでパチッと切り上げて10時に寝るということを心がけてみてください。これが1つ目。2つ目はお風呂、湯船の使ったお風呂にお休みの日1日 2,3 回入ってみるということをしてみてください。お風呂に入るっていうのは思ったよりすごい体力を奪います。すごい疲れるんです。そのことでちょっとめまいがしたりとかね、そんなことがあったら無理はしないでほしいんですけれども、お風呂に入るとですね、体が重力から解放されて筋肉が緩むばかりでなく、全身の毒素というものが排出されるっていう力が強まりますので、新陳代謝を促します。体全体が温まって体が重力の緊張から解放されるということになりますので、お風呂に1日に2回ぐらい3回ぐらい入ってみるということですね。それをやってみてください。もう一個3つ目ですね。3つ目、これは食事の量を減らすということです。食事の量を減らすということ、食事を減らしていくとどういうことが起きるか。生理学的には体に取り入れるという行為を、何かを取り入れるという行為を減らすと、
体から出るという作用が強くなります。で、吐き気もあって辛いっておっしゃってるんですけど、戻す吐き気っていうのは体が体の中の異物を出そうとしている信号なので、ひょっとしたら体の中に溜まっている毒素が排出できないまま溜まっているという可能性があります。ですからひょっとしたら便秘なんかもあるかもしれませんね。で、お薬を飲んでいくと便秘になりやすくなります。なので下も詰まって上も詰まってという状態なので、とにかく出そうとして体が排出作業をしようとしているのかもしれません。だとしたらどうしたらいいかといった時に、自分が食べる量、取り入れるっていうことを減らしていくと、体は実は出そうとする。変な汚い話でごめんなさいね。ご飯を食べながらうんちをするってことはできないですよね。で、体は取り入れている時には出せないっていうことになっています。ですからのべつ幕なし食べるということをやめて、思い切って一食抜いてみるとか、食べる量を圧倒的に減らしてみるということによって、お腹もグーグーなります。お腹も減ったという状態になります。でもそこから排泄の作業、毒素を排泄したり、あるいは便で、あるいは尿で、あるいは汗で、あるいは臭い息とか目やにとか、いろんなことで体の中から毒素を排泄しようと、そういう働きが促されるので、頭痛というものが取れていくという可能性があります。これが3つ目ですね。そして、最後ですね、4つ目なんですけれど、これは何かと言ったら運動です。運動で、頭痛になるというのは、物理的に片頭痛になるというのは、首とか顔面、それから胸、こういった首につながっているところの大きな筋肉の緊張がずっと続いてしまうと、やはり片頭痛になりやすいです。で、こういうところをほぐしていくのに何がいいかって言ったら運動なんです。で、運動をしていくと、実はマッサージに行くよりも体がほぐれるということがあって、でこの運動というのは、必ずしもスポーツジムに行ったりとか、何かのスポーツをやるということでなくても、自宅でできることがいっぱいあります。例えば両手を肩より上に上げてずっと3分間いる。これも普段やらない動きですね。で、肩とか首の周りの筋肉に対してすごい刺激が入ります。そして、その手を下ろした時、疲れたという感じになるんですけど、実は首とか肩の周りの筋肉というものが活性化をして、ずっと頭痛というものが楽になるということもあったりします。もしくは雑巾がけですね。雑巾がけ、これ雑巾がけを雑巾でやるとですか、雑巾がけを雑巾でやると、手も使う、肩も使う、足も使うって全身運動なんです。壁も拭く、床も拭く、お尻を ついたまま片手で拭いたりとか、膝をついたままっていうんじゃなくて、できれば膝をつかずに雑巾がけをしてみる。この全身運動というのはものすごく頭痛に効果をもたらすっていうケースがあります。なので原始的な方法ですけど、お掃除をするときに掃除機で済ませないで、床に這いつくばって雑巾がけをするというようなことをしたり、そういった日常生活の中でできる動きというものを多くしていただくと、筋肉がほぐれるということがあります。はい、今5つ話をしてきましたが、最後にこれはですね、ちょっとその可能性があるのでお話をしておくんですが、目が悪いでいう方ですね。目が悪いっていう場合、あるいは目が悪くなくても目医者さんに行くっていうことをしていただくっていうのが一つのヒントですね。それから歯医者さんに行くっていうことをしていただくのがもう一つのヒントです。それ何かというとですね、時々目に障害があって、あるいは眼鏡が合わなくて、そのことがものすごい繰り返しの頭痛を起こしているっていうケースがあります。ところが目の治療をしてしまったら、すっかりと頭痛がなくなったっていうことがあります。なので目もね、定期的に見ていただくといいと思いますね。なので自分の視力というのがちゃんと眼鏡に合ってるかとか、それも頭痛を起こす原因になったりしますから、視力、それから目の状態というのをチェックしていただく。それから歯ですね。歯は実は歯の噛み合わせが悪いとか虫歯が多いとかっていう状態になったりすると、顎ですね、顎の状態が良くなくなって、そのことによって噛み合わせが悪いことによって頭痛が起きるってことがあるので、
歯医者さんに定期的に検診に行って歯の噛み合わせとか歯の虫歯の状態っていうものを見ていただく、口内の状態、口腔内の状態ですね、それを見ていただくことによって頭痛が緩和していくっていうことも稀にありますので、ぜひそこも合わせて、少しねご自分の体っていうものを振り返ってケアしていただけるといいかなと思います。一日も早く頭痛が取れてすっきりとね過ごせることができますように。